さん立派に成長されてますね。赤ちゃんの頃に比べると体も大きくなり、言葉も自由に話せ、人のお世話もできるように立派に成長されてこられてます。どうして皆さんのような立派な体になったんでしょうね。考えたことありますか。たくさんおいしいものを食べたから、いろんな運動したから、素晴らしい教育を受けたから、なぜでしょう。さて、ある1歳くらいの体格の子が虐待が発覚して保護され、戸籍を調べたら実は5歳だったという日本の実例があります。その子はその後ある施設に保護されて、保育士さんから非常に温かい養育を受けました。1年後5歳ぐらいの体格を取り戻したんですね。この実例から実は2つの大事な事実が分かりました。1つは、養育環境によっては私たちの成長が止まってしまうかもしれない。2つ目は、養育環境によっては止まった成長も取り戻すことができるかもしれない。さて、皆さんは自分の親をいつ親だと思うようになりました。これも考えたことありますか。鳥、卵から孵化して約30時間以内に初めて見る動く物体を追いかけていく習性があります。そのことによって自分の大切な人をいち早く見つけ、自分の命を守ることができるんですね。もし動く物体が親鳥でなかったら、残念ながら鳥は死んでしまいます。哺乳動物どうですか。皆さん哺乳動物ですね。哺乳動物は生まれてから数時間後に動いて移動できます。それはもしも自分が生まれてすぐに親がそばにいなくても餌を見つけることが可能だからです。さて、皆さんは哺乳動物でしょ。生まれてすぐ歩くことできますか。動くことできますか。人間の生まれる仕組みに実は発達の不思議があります。私は発達心理学を専門としていて心理師です。でも心理学を教育に生かしたいと思って研究を続けています。